駿河銀行では営業の力が非常に強くて、審査が形骸化していると、融資関係書類や入居状況について改ざんや偽装がなされていました。岡野光義氏、すでに亡くなられておりますけれども、岡野喜之助氏、白井氏、望月氏、米山氏。中間配当につきましては、上期の中間期実績と中期の業績。営業が威張りすぎてるなということを、まあ、認識したとしてもですね、改ざんの問題とか、それからシェアハウスというもののリスクとかですね、そういうことをは認識されていなかった。